今までに得たすべての情報を参考にして話し合いを開始してください。どうぞ。これは一気にどうしましょう。たくさんの情報があの出てきたわけのわからない怪人によって出されちゃったけど、じゃあチェイス殿からいいですか。チェイス、僕からなんかあんまり心の準備いらないので、チェイス殿、僕のこれ触る、安心して聞けるので、なんかああ いいよ。じゃあ、何でも聞いてよ。これいや焦がしたんですよね。あ、焦げ、これはそうだね、何してたんですか、まあ、料理の修行でそんなこと。まあ、だから本当に料理、まあ、僕は、まだ僕のママンが、はい、とか、あと僕、趣味が料理なんだよ、単純に。うん、だからいい趣味ですね。でもね、ありがとう。だから、まああの、みんながちょうどいなくなったじゃない、食堂から。まあそうですね、食堂は、まあ、食堂からいなくなって、まあ、ブレイクダンスで、送って、で食堂に帰ったら誰もいなかったから、チャンス、僕の好きなで食堂って、まああのまあ、パッパと正直仲が良くなかったから、パッパと、まあ、離れれるというか、自分が心安らぐ場所が食堂しかなかったんだよ、昔から。なるほど、そういった事情が。それで、まあ、みんないないときに食堂に行くことで料理を作ることっていうのが僕が好きで。ご自分の部屋ありますけどね。自分の部屋はあるんだけど、チェイスとの、またそれは別で、料理を作るっていうのはやっぱ趣味というか、なるほど、楽しくて、一番料理をしてるときが点上げが止まらない。点上げって止まらないの、点上げが止まらない。結局この焦げ跡というのは、これは、まあ、ちょっと一瞬 火を出しすぎちゃったんだね。料理にこんだけ料理が好きで料理に慣れたあなたが、まあいささか不自然なような気もしますが、まあ、料理って、まあそのまあ、正直この料理の時間にこんなに時間を割く必要ないと思うんだけど、もっと他にもっと話したいことがあるから、どこに何があるか分かりませんから、分かんないとしても料理は正直ここは本当に、本当に料理をしてただけで。じゃあね、変えますか、話。あたいから2つ聞きながら、私のあたいの話もしていい？ああ、どうぞ。そうね、あたいは、確かに祈りの部屋に入ったわ。まあ、祈りの部屋ね、祈りの部屋、まあ。祈りの部屋、祈りの間というか、西側の全ての間に入ってるわ。だって西側の掃除を頼まれたんだもん。そう、これね、そうなんだよ、僕が棟梁に、チェイスとの方が、棟梁に頼んだんだよ、そう、まあ、今日の、まあ、分かってる範囲の一番早い僕の行動として、棟梁ちゃんに西側の廊下の掃除を任せたんだよ。そうなんだ、だから、その食事の前ね、ゼンマイが東側を掃除してる間、あたえば、西側を全部掃除してた。もちろん天使の間は鍵がかかってたから入れないけど、それ以外の、そう、まあ本当はね、あの西側は、時計義士組は入っちゃダメなんだけど、そうなのよ。まあ正直今日みんなが来るから料理に気合を入れたくて仕込みをして、普段なら掃除の時間に仕込みをして、その間ちょっと棟梁ちゃんに掃除を任せてた。なるほど、義士さんはそういった仕事もするのですね。あの雑用も任されてるわ、あたいはここにいるためにね。だから、ゼンマイもあたいも、普段の雑用もしてるから。普段は、東側の部屋、廊下、あたいたちが、ずっと掃除してる。西側は初めてだったわ。それで、その掃除した時は何にもなかった部屋に今、灰が散乱してるってわけね。そうなるわね。そういえば、そうなりますね。そうなるわね。そうよね。この灰は一体。その、祈りの間に、棟梁が入った時、灰はなかった。はい、ないはずよ。特に何の記憶もないわ。というかこれはあの皆さん共通の話ですけど、外の様子がおかしいですよね。あ、そうよね。がたくさんの人が死んでいるらしいわ。本当だ。こっちの話もそうだと思うんですけど、そういえば今日金って鳴ってないですよね。鳴ってないわ。そう、だから金って反応しなかったんじゃないですか。そうよね。あたいとゼンマイは
確かに直し、いつもの整備はしたわ。直したっていうか、いつもの整備はしたわ。そうっす。何らかの理由があるはずなんですけど。けど。まあ、だこの、うん、だから金が鳴らなかったのは、あれってことじゃないの、食堂、我々が会食した後、うん、金が鳴るまでゆっくりしましょうっていう話でしたよね。そうで、そにもかかわらず今に至るまでなっていないので、そうだ、その間に外は光を浴びちゃって大勢の人が死んでたってことでしょ、ということなんでしょうね。金の音が鳴らなかったから知らずに外に出てしまってっていうことでしたね。だからつまりもう金は鳴ってないんだよ ね、 その食堂の後、食後の後、食後は鳴る音、鳴る音も聞いてないわね。すでに太陽は出たと見ていいでしょう。そうですね、天使の心臓がないって書いてあるから多分その影響で鳴ってないんでしょうね。ああ、そうだね。そういうことなのね。ああ。でも、でもよ。まあ、ちょっとそれぞれの話、はい。いや、そもそも、天使の心臓って必要だったのかしら。今、怪人から出された情報だと。怪人から。心臓は捧げられてるんじゃなくて、あ、大司教の。大司教のやつが食べてるのよ。ね、そして、一部の人間には話したけど、あたいの弟は天使になったの。だから時計技師の女というのは、これは棟梁殿のこと。そうね、うん、この話が一番あたいにとっては衝撃というか、あたいは弟のそばにえげつない陰口戦ってるようです。この通りよ、本当にこの通りよ。あたいは弟のそばにいたくて、このここの時計技師になったのに。なるほど。だから今の、あたいの弟の天使の心臓は食べられていたのよ。うん、ということは、まあ、あまり言いたくないことではありますが、うん、大司教殿に対して恨みというか、そういうのがあったということでもありますよね。まあ、今の話、今の話だと、まあ、弟が知らなかったわけだからね。そう、弟が天使になってると思って、でまあ、祈りの間とかを見に行って、もしかしたら怒りを覚えてっていう風にも感じれるよね。真実をそこで知った結果ってことっすね。っていう可能性も一つ。え、天使は、真実ですか。天使は鍵の中でしょ。初めてあそこを開けたのはエリザよ。何言ってるの。あ、そうか。え、ちょっとごっちゃに、うん、棟梁殿はなぜ心臓で稼働していたのではないという推測を立てたんでしょうか。だって心臓を食べてるんだもの。心臓を捧げられてるはずなのに、大司教は、うん、大司教は食べてるんでしょう、これ。天使の心臓を食って捧げられてないのに、確かにそう書いてありますね。そうよ。だから、そうですよね、棟梁さんは、この大司教に天使の心臓が貪られているっていう事実は、今初めて知ったっすよね。そうよ。だから、うん、今は別に大司教が憎くて仕方ないから、正直ちょっと死んだってよかったとも思ってるかもしれないけど、でも犯人探しは続けましょう。はい、ここで、平野さんとかにも言われてたような気がするんだけど、はい、まあ、僕が実際大司教の血縁で、うん、神父側だから何か知ってるんじゃないのかという、このあ私天使、はい、お話しさせていただきましたが、この天使の決まりみたいなの、これをちょっと、もうパッパが死んだから僕の知っていることをせっかくだから話そうと思って、うん、まあ、その神父というかお仕事知っていられたんですか、うん、まあ、祈りの間に関しては、まあ、僕が任されてる、うんうん、だから正直僕は時計塔が心臓で動いてないことだけは、まあ、知ってたんだけどね。あ、そうなんだ、ね、そう、知ってたんだけど、だけど、エリスに聞きたかったことはそれよ。あなた一番近くにずっといたから、そう、どこまで知っていたのってことよ。動いてたことは知ってるんだけど、その、なんで、その天使くんを囲って、まあ、天使くんだから、このパッパの日記から見るに L っていうのかな。うん。その天使のことのようですが。とね、L という天使のことなのかな。で、なんかそう、だから天使の L に結構パッパはもう夢中で僕に対してちょっと雑になってるわけ、結構対応とかが、うん、それに対してちょっと違和感も覚えたんだけど、うん、まあ、あんまりよく思ってなさそうな、よく思ってだからちょっと嫌いなんだけど、合わないと、うん、まあ、その天使くんがなんで
その大司教パパが囲ってるのとか、あと14歳になったらどこに消えんのとかは正直知らないんだ。まだ教えてもらってないんだ。この天使殿にはお会いしたことがないんですね。はない。チェイス殿でさえも。そうなんで、まあだからパッパに聞こうにもまあ正直話さない、だんまり決め込んじゃう系男子らしいパッパは。そうで、その大司教様正直天使の男の子に心酔しっぱなしで、ちょ大丈夫、現実見えてるって感じみたいだね。正直そんな、ね、だから僕の天使周りでしてるのはそれぐらいかな。なるほど。なんでその天使の部屋の中はわからないんだ。なるほど、なるほどっすね。これ結構話さなきゃいけないのはきっと大司教様の日記からピックしてきたことだと思うっすけど。まあでもピックまあでもこれはそれぞれを話すことはありますよね。私もまだ話してないことがいろいろあるので、これはヘイグとエリザは、エリザ様もそうですし、ヘイグとエリザはちょっと気になるし、ゼンマイ殿も隠し部屋のことを知っていた様子がありますし、まあ誰から話しましょうか。私からでもいいですが、そうね、どうしましょうかね。あたい聞きたいことがあるわ。うん、ヘイグとエリザに。ヘイグ、私どもですか。何、エルのことって知ってたの。私は存じ上げておりませんが、知り合いか何かじゃないの。だってヘイグは知らない。エリザはエルと時計の塔の外に出たっていう話があって、それってあなたたちエルをこっそり取り返しに来ようとしたとか、そういうふうにちょっと考えてた。いいえ、そういう理由があるのであれば大司教殿が鍵を渡すはずありませんから。そうよね。エリザちょっと何の話か分かんないな。エリザさん怪しい。エリザ怪しい。ちなみに聞きたいんだけど、エルっていうのは、はい、エルは棟梁の弟かい。違う、あたいの弟はライトよ。ライト、あ、うん、そうか。あ、だからそっか、ライトの心臓はもう食べられてるのよ。だから前任の天使だったということですね。前任の天使であればもう、もう食べられちゃってるの。だからもうここにはいないのよ。ピッコーン、ピッコーンだ。ピッコーンですが、そうか、今ちょっと分かったよ。何、ライトは L なんじゃないのか。ライトが L、 英語でライトの L みたいなやつじゃないのかちょっと、うん、うん、違うことなんですか。イコールかもしれないけどね。まあライトを L と呼んでいた可能性、可能性もわからないけど、ね、うーん、まあでも、あたいの、でも、うーん、どうなんだろう。え、過去って、いや、心臓はちょっと待ってね、記憶をたどるわ。あたいの弟は棟梁殿の弟様って何歳ぐらいだったんでしょう、うん、まあ、もちろん10歳で入って14で、うん、ね、10歳で、いつ、まあ、いつ入ったんだろう、ね、もうそうね、またこれも一部の人間には話したけれども、もう弟もいなくなって両親もいなくて、天使として連れて行かれちゃって、もう何年も経つ。あ、で、ゼンマイが来て、で10歳のお祝いにゴーグルをあげて、で、ゼンマイが連れて行かれないか、心配で心配だったけど、っていういろんな星があったから、なるほど。あ、あの、じゃあ別に、機械、だから、あたいの弟の心臓が、あの、そうね、あたいの弟の心臓は、そうね、ごめんなさい、天使の部屋じゃないわ。だからもう、あの、機械仕掛けの時計の中、動力として動いてるはずだったのよ。ああ、でも、この大司教、大司教の日記、には、うん、もう食べたんでしょうね。食べたと。まあだ、それも気になるけど、確かにエリザの、エリザとエルが出ていったっていう話は一つ、ね、そうよ。そこは確実にあるから。ここはちょっと一番気になるところだ。エルという存在を他の誰も認識していませんからね。そもそもエリザしか知らないの。ちょっと何言ってんのか分かんない。いや、ちょっとそこ。聞かない。まあ、エリザ様がわからないというのならわからないでしょう。いや、ちょっとヘイグナイス。ヘイグ、エリザ様がそう言うんですから。ヘイグさんちょっと。でもエリザ様がそう言ってるんですから。ちょっとチェイス、ちょっと僕なりに
一個話聞いていた中で気になるとすれば、エリザが灰だらけでいたって棟梁が言ってたじゃん、うん、確か。そうね。だからエリザは外に出て、あ、灰まみれに、何かしらで灰まみれになって、それはもしかして、転んだとは言ってたけど、エル？じゃあ、2人で出たのになぜエルだけ灰になるの？エリザが。それは太陽が出たからに、他の太陽は出て、ヘイグとエリザは太陽が大丈夫なの？あなたたち。いえ、そんなことはありませんが、まあ、外に出るタイミングの差で、エル殿だけが灰になるということも。こんなことはないと思うんだけど、王族は光を浴びても死なないとか、そんなことじゃないよね。もしそうだとしたら。そんなことはないと思いますが、浴びてみます？いや、ちょっとやめて。チェイス殿を浴びてみましょうか。嘘でしょ、それは、ちょっと王族とは違うか。でも、ヘイグは王族じゃない。そうね、神父です。ヘイグさんは、ヘイグさんは王族じゃないもんね。神父は危ないよ。そうですね、神父は危ないです、ね、神父も危ない。神父が今いなくなったらもうこの世界終わりだから。ああそうなんでしょうか。神父って必要なんですかね、そもそも。きっと終わりだから。心臓を使われていないというのなら。いや、まだ僕も聞かされてないから。でも今は必要なんだよ、きっと。とりあえず、分かった、分かった。教会の存在が怪しいです、ね、エリザ。はい、エリザです。はい、エリザ、お願いを。エリザ言いました。ああ本当はもうこれは言うつもりがなかったんだけれども、ちょっとエルのことが心配だから、もうこれは全部言うわ。うん。エルのことが心配。エルのこと。ヘイグから鍵を預かって、天使の部屋に行ったっていう話はみんなにしたと思うんだけど。そうね。そうですね。そう。そこで扉を開けたら、部屋の中に男の子が一人いたんだよね。うん。おう。そう。で、その子がエルって名乗ったの。そうね。なるほど。ほう。言ってなかったんだけど、実はエリザってもう長く生きられないのね。あら、エリザ様、それは、今14歳なんだけど、15になる頃にはもう死んじゃうって。え、うん、エリザちゃんが、うん、私が。そういう理由はよく知らないんだけど、お父様がそう言ってたから、多分そうなんだと思う。そうなんだ。で、エルと喋ってて、エルもまあ14歳、もうすぐ死んじゃうっていう風に聞いて、長く生きられないだから私と同じだと思って、そのまま仲良くなって一緒に逃げようって話をしたの。ああ、うん、なるほど。そういうことな。でエルが一緒に逃げてくれるのかって聞いたから、私はじゃあ一緒に逃げよう、玄関まで一緒に行って、ただそのタイミングでなんかもうすぐ太陽が出るような気がして、鐘の音が鳴り終わってから出た方がいいんじゃないのかって思ったんだけど、エルが大丈夫だって言うから。エルが大丈夫。そう、エルが外に一人で出てしまって、で私ヘイグにお別れ言わなきゃって思って一人で中に戻ろうとしたの。そこでエルが自分は先に行ってるからってことで、エルはランタン持ってなかったから私のランタンをそこで渡して、私は一人だけで中に戻った。先に行ってる。じゃあ、あそこにエルの部屋で落としちゃったっていうのは嘘だったんですね。そう、エリザさん。はい、つまり、はい、エルエルさんは目が見えてたっすか？ん？つまり、目が見えない様子はなかったけど、でもランタンは持ってなかったってことっすよね。そうね。まあね、まあ外出る前提じゃないから、天使はそもそも与えられてないんじゃないでしょうか。そう、天使はそうだね、ずっと閉じ込められているみたいだ。ランタンは部屋の中でもいるわね。いるわよね。私たち照明も何もない。じゃあまあ暗いから。エルはそういうこと。ちょっどうなんだろう。何か知ってらっしゃるんですか？何か、なんか全部は何か知ってんのか？俺っち、昔、孤児院にいて、棟梁さんに拾ってもらったっすけど。そうよ。もともと目が見えなくて、その代わりに触覚を鍛えて、音で
鍛えられるもんなんですね。聴覚も訓練して、それで感覚でランタンがなくてもある程度は動けるようになったっすけど。すごいですね、先輩殿。そうっす。ただそれを訓練してくれた人がいて、おう、その訓練を手伝ってくれたのがエルっていう子だったっす。うん、え、そういうことか。個人にエルといたかもしれないのね。あれ、前はあれ、そのエル、その時にいた手伝ってくれたエルっていうのは何歳ぐらいとか、天使になる前の、同い年ぐらいかなって思ったりもしてたっすけど、エルは本当にしっかりしてて自分が幼く感じるぐらいでした。値が少なくとも前前に10歳の誕生日プレゼントをあげているから一桁の、これよ、あなたが。不思議な縁がありますね。それ、うん、エルと一緒にいたのは個人にいた時。そうっす。で俺っちが棟梁に引き取られる時にお互い長生きして大人になったらまた会おうねって約束したっす。そっからはエルのこと分からなくて。ここに来ていたのですね。ごめんなさい、ちょっとだけ新たな情報出してもいい？今私の頭の中で計算ができたわ。値は32歳、うん、で、はい、値の弟は4つ下。4つ下、28、うん、だから今28歳のはず。だから14歳で捧げられ、うん、今日がエル、今年が、うん、今日じゃないわね、今年がエルの心臓が時計塔に捧げられる日だったのよ。年だったのよ。14でしょ。14年周期なんでしょうか。でしょ、それは。まあ、14歳の子が、心臓を捧げられる。だその捧げられるという意味は、おそらく、うん、こいつらの言う、食べるという行為。うん、つまり、そのタイミングで、受かった10歳の子が来るってことよね。そう。うん。ん、うん、あれ、そうなのかな、うん、天使になんていうかスカウトされるのは10歳の頃のはずなの。それだと4年ずつずれていくから、うん、4年前にエルは来てて今14歳なんじゃない、エルは。だと思うっす。で、エル、うん、は14歳で、アタイの弟ライトは生きていれば28歳、でアタイは32歳。これで計算が合わない。なるほど、うん、となってくると、このちょっと話がまた途中で変わっちゃうかもしれないけど、大司教の日記、はい、日記の、まあ、5番と6番かな、ええ、5番と6番でこの大司教はエルはもう捧げない対象として見てたんじゃないかな。そうでしょうね、エル、まあの心臓を取ろうとは考えてなさそうな感じますね。ということで代わりの心臓14歳、そうよ、ゼンマイか、ゼンマイか、この場にいるのは2人ですね、うん、怖い話、怖い話です。そこでエリザショック。なるほど、そういうことだったのそうなるとね、そうなんじゃない、そうなるとね、ええ、そうなると少し一つ推論が立つのが、これはアタイとゼンマイの関係でも言えることではあるんだけど、うん、ええ、そのことをある程度知っていたヘイグ、あなたが代わりの心臓のターゲットがエリザだったとしたら守ろうとしていたりしない？知っていたらそうしたでしょうね。うん、私はもちろん存じ上げませんでしたけど。それは知らなかった。そうですね、私の話をじゃあちょっとさせていただいてもよろしいですか。はい、あまりなかなか、はい、なかなか聞かれないもので。どうぞ、ごめんなさい、ごめんなさい。そのランタン何なのよ。そう、誰か聞いてくれるかなと思って。そのランタンどういうことよ。何なんだ。みんなも突然のことで情報がいっぱい入ってきて混乱してるから一つずつほどこうと思ってたんだ。そうですね、まあ、私は先ほどの議論でも言った通り大司教殿の部屋に呼ばれていたんですけども、うん、まあ、その時にランタンは入れ違ったんだと思いますが。入れ違った、なるほど。ええ、ただ談笑してる途中で突然大司教殿が席を立ったんですよね。ほう、時計の間の様子を見に行きたいと言って、鐘がなかなか鳴らないことに不信感を持っていたようで、ああ、どうしても様子を見に行きたいと席を立ったんですよ、うんうん、ただ今までの話を聞いていてちょっともしかしたらと思ってしまうのが、私を呼び出しておいて、うん、エリザ様の心臓を狙っていたのでは
ということを少し考えてしまいましたね。なんでそんな怖い話すんの？基本私はもちろんエリザ様と一緒にいるので常に私を呼び出すことで分断させたかったということも考えられますね。なるほど。そもそも今日の会食に呼んできたのも大司教殿なので。あ、うん、そうね、うん、まあそう。天使の鍵なんて大事な部屋の鍵を簡単に渡してきたのもちょっと違和感はあったんですが、うん、私を自分の部屋に、エリザ様を天使の部屋にそれぞれ呼び出すことで目的を達成できたのかもしれないですね。そんなに簡単にね、うん、渡すような鍵じゃないし、そうですね、天使の鍵って聞けばかなり大事な部屋だったようなので、まあ、そんな簡単に見せちゃうのは、だからもともと知ってたのか、ね、でもちょっと正直わからないことが多くて、まああと聞いてない、この滑らせた怪人が滑らせた情報としては、ゼンマイが何？はい、そうアクセサリーの話、ね、アクセサリー、ゼンマイのアクセサリーが隠し部屋に落ちていた。隠し部屋の存在を、隠し部屋の存在がそもそもそうですね、突然のことだったので、これはちょっと突然のことなので、確かにこの隠し部屋、おそらくハンマーには血がついているって書いてるから、これでこんな部屋に、これで殴ってきっとパッパを誰かが倒したんだろうという。じゃあゼンマイじゃん。なるほど。でそこに、まあ、ゼンマイのアクセサリーが落ちてたから、ちょっとゼンマイは疑われるかもしれないけど。なるほどっす、わかりました。じゃあ俺っちから話させていただくっす。うん、お願いします。頼むよ。これはこの隠し部屋には俺っち本当にちょっと今恥ずかしくて言えないですけど、個人的な用事で入ってたっす、うん、今恥ずかしいことが多いな。今しか言う時はないわ。今これ今言う、はず、その恥ずかしいことを今言わないと、今しか言う時はないわ。それに今ダメだよ、なんて知ってんのよそんな。エリザも L 出したよ。その分かりましたっす、俺っちこの隠し部屋にまあたまたま見つけてそっから出入りしてたっす。でたまたま本日見つけたのですか？いや実は結構前から、あ、以前からここの存在は知っていたんですね。そうっす。で俺っち棟梁さんと隠し部屋、いや時計、違う、時計の間で整備が終わった後修行するっていう名目で残ってたっすけど、うん、その時、うん、毎回隠し部屋に一人で入ってたっす。ほう、そうだったのね。そうっす、そこで俺っちアクセサリーを作ってました、うん、あ、作ってた、そうっす。そして何のために、これは言えないっす。これもいや、もう全部それは、それは俺も、ま、待ってくださいっす。で全部どうぞ。そこでアクセサリーをずっと作ってたっすけど、自首しなさいよ。じゃじゃじゃ待ってくださいっす。それ女の子にあげる、まあ、いいわ、女の子にあげるためだろう。まあいいわ、与えにくれようとしてたと思うわ。いや違う、女の子じゃないか。じゃあエリザのために作ってたんじゃないかしらね。絶対違うっす。絶対違うっす。女同士の女に興味ないっす。その勘弁しなさいあんた。ずっと俺っちだけが知ってるつもりで出入りしてました。で、俺っちがさっきの議論の間で隠してて言えなかったっすけど、うん、時計の間で何か気配を感じて逃げて出て行ったっていう話だったっすけど。実はそれは隠し部屋での出来事でした。ああ、そうっす。そういうことね。師匠、棟梁さんが時計の間から出て、俺っち一人で時計の間にもいて、うん、そのまま隠し部屋に一人で入って、またアクセサリーを。ん？うん、その時じゃっていたのかな。あ、会食の後っすね。俺っちが行ったのは、うん、会食の後に俺っちが時計の間に入って、うん、で隠し部屋にまた入ったっすけど、その時に誰もいないはずの隠し部屋に
気配を感じてお化けだって思って慌てて逃げて出て行った時にアクセサリーを落としちゃったんだと思うっす。あ、確かにその後かな。ちょうど、ちょっと待って、ゼンマイ殿の主張だと他にも隠し部屋を知ってた人がいるっていうことになりますよね。ゼンマイ君の発言をちょっと裏付けるというか、その最後に発見する前に、まあ、僕が通ったちょっと戻っちゃうけど、料理を作ってで、時計このお二人には聞いたけど棟梁ちゃんとヘイグさんが時計技師の部屋の方でなんか喋ってる、まあ、二人ともなんかたわいもない話って言ってたけど話して、でその後、日課のお祈りの部屋に行き、でそこら辺でイヤリングをなくしたことに気づき、まあ、その後パッパの部屋に見に行ったらパッパがいなくて、で天使の部屋の前を通ったら鍵が開いていた。でその後僕の部屋行って時計技師の部屋を覗いて覗いたらゼンマイ君がお化けなんていないっす、お化けなんて嘘なんすってビビあ本当だ。ゼンマイ殿はお化けにビビられていたんですか。でお化けにビビってそれを恥ずかしいと、そう、それを見てその後ゼンマイ君を連れて玄関まで行って残りの3人と合流という形なんで、そうす今の、ゼンマイ君のお化け一連は多分本当だと思うな。なるほど。ってことはやっぱり俺っち以外にあの部屋に入った人がいるってことっすか。 そうね、そもそもの話として時計の間の鍵はゼンマイ殿しか開けられなかったっていう話がありましたが、隠し部屋が使えるとなると他のものでも侵入できたということになりますね。そうなのね。その可能性が高いな。そのゼンマイ君が何かが聞こえた時にもしかしたらことが起こってんのかもしれない。でもその話で言うんだったら今日来たばっかりのエリザとエイグの2人は無理じゃないの。そうですね、そんなところに隠し部屋があるとは知らないわよ。義士、ま、同じ義士である棟梁殿はご存知なかったんですか。これちょっと一つ私は知らなかったわ。そうなってくるとそうか、まあ、ちなみに言うと僕も知らないこれは。そうね。そしてチェイス殿もですか。チェイス僕も知らないんだよこれ。初めて聞いてびっくりしたんだよ。まあ、あと気づいたことというか気になったこと他みんななんかないようなら僕は、あ、ちょっとゼンマイに一つ確認したいんだけど、はい、あのあなたすごい気持ち悪い理由であの棟梁のハンカチ持ってるでしょ。棟梁の何を持ってるの棟梁のハンカチを、ハンカチ持ってるらしい。だった、それはたぶん落ちてたやつを そこに書いてあった文字何だったっけ。あ、それその文字は文字クレイメントリューズっす。クレイメントリューズ、聞き覚えのない言葉ですが、クレイメントリューズ、これが私の名前なのかしら。これも一部の人間にはすでに話したと思うけど。聞いてないな。あたいの弟、ライトが死んで、捧げられて、両親も早くに亡くしてて、あたいの名前を呼んでくれる人がいなくなっちゃったのよね。それで、あたい自身が自分の名前を忘れてたのよ。はあ。で、そう。そので、だから、そのクレイメント・リューズっていう名前を突然、ゼンマイから言われて、とても混乱してたんだけど。ちょっと、ゼンマイは、はいっす。そのクレイメントリューズっていう言葉をさすがに目が見えてないからそのハンカチを読んだわけじゃないよね。そうっす、手の触感で感じたっす。もうパイ切ったわけね。そうっす、はは、触感って本当に刺繍だったんじゃない。名前が刺繍、名前が刺繍でもうパイだ本当に。 その訓練を手伝ってくれたのがエルでした。あ、そうね。そう触感で合ってたんだ。触覚だと思った。え、なるほど。そのハンカチは触覚す。はい。そのハンカチは値に会う前から持ってたってこと？いえ、そうじゃないっす。どこで手に入れたの？部屋にたまたま落ちてたっすから、あ、忘れたんだと思って渡そうと、いつか渡そうとしだす。あ、そういうことね。あたいの、あ、いやね。なるほど。出すか、エリザさん。はい。あの、
いや、それだけっす、棟梁さん。あたいの部屋に落ちてたハンカチなんなら、それがあたいのハンカチなんじゃない？そしてあたいがクレメント・ユーズなのかもしれない。まあそうっす。まあ、で、時計技師の部屋に落ちてたら、ありがとう。で、どっちか。名前思い出せたわ。棟梁か。よかったっす。棟梁か、ゼンマイ。これは事件と関係あるんでしょうかね。これはあまり関係なさそう。うんうん、すごく、ね、ちょっと意味ありげではあるんだけど。知らない人いるかもって。あと、ね、名前で言うと、チェイスは本当にチェイスなの、うん、チェイスは本当にチェイスなの。それはどういうことか。愛人がちょっと言いよどんでいたから。愛人がちょっと言いよどんでいたから、例えば、チェホンマン・ルイスとか、そういう名前だったりはしない。まずはです。ああ、それはちょっと考えたな。でも、この間に何か。チェホンマン・ルイス、熱いな。冗談だ。陸上とシルムが混じってるっす。熱いな。そう、まあ、そうだね。イリザもそれあるかなと思って。これは、うん、僕は知らない。僕はもうチェイスだった。なるほどっす。チェイス。ただ、僕はもうチェイスだった。僕はもうすでにチェイス。生まれた時からチェイスだった。生まれた時からチェイスだった。そうね。一個チェイスに聞きたいのは、うん、お父さんって弟さんがいたの？この、まあ、正直僕も知らなかったんだけど、そう、それをちょっと話そうか、いつのタイミングでこの大司教の日記の気になったところを話そうと思ってて、うんうん、確かにこれ僕知らなかったんだけど、確かに弟がいるっぽいんだよね。で、その弟が、弟は、まあ、おそらく弟、ちゃんとした弟で、おそらく弟も神父になるべくした人だったんだろうなと、これは思うけど、うん、50歳の頃と書いてますね。うん、でも、で、心臓、天使の心臓を食らいながらっていうのもまたこの気持ち悪い話だけど、弟はでもそれを食べれない人間だったと。だから、おそらく、まあ、別れたんだろうね。排除されたのかもしれないですね。いや、で、そこで一つ、僕の記憶に、さっき、ケイグさんに対して既視感があると。うん、思ってて、なんかそこら辺にヒントがあるんじゃないか。まあこれはあくまで、まあ、想像だけどね、うん、大司教とヘイグは同い年よね。そうそうですね、同じく70歳でございます。同い年だし、なんか既視感があって、これはちょっと時間、ね、なんかあるんじゃないかな。続けますか、どうしますか。ちょっとまだ聞いてないところあるしな。少し話したいことはあるけれども、まだ話足りないのであれば、まあ、うん、最大5分間ぐらいの延長はしてもいいですが、まあ、なんか5分だけやりますか。なんか 今の時点で進んでいいのかっていう、うんうん、ありますね、うん、なんか確かに全員多分なんか確信じゃないし、なんか前の議論の時も私の話を始める時になんか途切れたので、なんかこう同じ終わり方でしたね、うん、じゃあちょっとだけ話そうか。だけ、うん、はい、じゃあどうぞお話しさせてください。はい、そうですね、そうですね、私からそれを口にする気はあまりなかったのですが、うん、私は確かに大司教殿の弟でございます。あら、やっぱり。これは本当に自分から言う気はなかったですね。それはどうしてですか。私は私の意思でこの時計塔を去ったんですよ。そうでしょうね。ええ、大司教殿、兄ですね。兄の日記にもある通り、ええ、大司教となる人間は天使の心臓を食らうというのが習わしでございました。食べた。私はそれに耐えられなかったんですね。そうでしょうね、まあ普通ならそうだよね。ええ、うん、そうして王宮で働くことになって今は執事をやっているのですが、本当なら時計塔には私は関わりたくなかったんですけども、うん、今現在、ね、うん、ええ、まあ先ほどの推測でもあったように、今になって急に大司教殿から呼び出されて、うんうん、まあ兄からの呼び出しなんですけども、断ったら何があるかわからないと思って、今日は恐る恐る足を運ばせていただきました。なるほど、うん、となるとやはり大司教様はエリザ様、もしかしたら私というよりもエリザ様が目当てだったのかなという考えは今となってはあります、ね、確かに。じゃあさ、心臓を食べてたぐらいの関係だったんなら存在だったんなら、隠し部屋のことも知ってたよね。
それはご存、存じ上げておりませんでした。そうなの？あ、知らない。チェイス殿でも知らないことなので、大司教となる人間しか知り得なかったんじゃないでしょうか。でも私がいたのは50歳の頃までですが、この時計塔に。ゼンマイよく見つけた。あれ、ゼンマイは偶然見つけたってこと？確かにゼンマイともどうやって見つけた？ゼンマイは部屋をどうやって見つけたんだろう。たまたま本当に壁を伝って整備をしてたらクポって入って、それがスイッチでガガガって隠し扉が、視覚に頼、視覚に頼らないゼンマイ殿だから見つけられたの。そういうことしれないですね。壁をに触れて歩いてるとしたらありえるかもしれないね。うん、確かに。なるほど。あれ、まあ、時間も迫ってますが、他に何か聞きたいことありますか？これ確信に迫るには、例えばこの俺っちが隠し部屋で開口したお化けなる存在が一体誰だったのか、俺っちより先に入ってたとすれば、この北側の廊下からのアクセスができることを俺っちは知らなかったので、それを知ってる人間がいる可能性があるんですね。しかし、これを、少しだけ、はい、じゃあ2分だけお話しするわ、はい、まず一つ、ゼンマイが全て嘘をついていて、だけどゼンマイがお化けだって言ってたことを、チェイスがサポートしてる、だからゼンマイが、そう、ゼンマイが嘘をついていて、なぜかチェイスがそれをかばっているという線。それともう一つ、あたいが最後に大司教、大司教は見てないけど、あたいが最後にヘイグを見たのは、あたいの部屋、非会議室の部屋から北側に向かうヘイグ、向かうところでしたね、兄の部屋へ。そう、おそらく大司教は大司教の部屋で話したんだろうけれども、隠し部屋で何か話した可能性だってある。北側に向かったことしか知らないからね、そもそも、大司教を最後に見ているヘイグ、あと、そっち側に向かってるヘイグと大司教、ちょっと、そっちの線も気になるわねっていう感じかな。ヘイグと、そのヘイグと棟梁が話をしているのは、そっち、食堂から出て時計技師の部屋の方から2人が話をして会っているっていうのは僕は聞いている。そうですね、食堂ですね、うん、その点について私から申し上げて挙げさせていただきますと、私が最後に大司教を見たのは談笑中に席を立ち、まあ、実際は談笑ではなかったんですけども、兄なので、席を立った兄が時計塔の、時計塔というか時計の間の様子を見に行くと言って部屋を飛び出したんですよね、鐘が鳴らないと言って、その時私は玄関側から行くのだと思い込んでいたんですけども、大司教の部屋からだと隠し通路から行った方が近いんですよ。そうよね、自ら隠し通路に向かい、そこを誰かが目撃したのではというふうに推察していますね、こうなると誰でも犯行は可能だったのかなと考えてます、隠し通路から下に南に下った、そうですね。ちなみに俺っちは隠し部屋で会話を一切してないので、その存在が誰なのかっていうのが全くわからない状態だったっす。誰かはいたっていうのが分かった。そうっす、何かの存在はいたっす、気配だけを感じたんですね。で、おそらく大司教様の頭を殴っているハンマー凶器は隠し部屋にある。そうですね、血がついてるね。で、普通に考えると隠し部屋で殴られて、そう言ってましたね、吊るされたと思わざるを得ない、そしてその場にあるものを使ったということですね。で、鍵が、時計の間は鍵は内から開けれる、時計の間は内から開けれます、ね、開けれる、まあ、だからそのヘイグさんがショートカットして南に出ることもまあできる。でもその場合鍵はかかったから、かけ直すことはできませんね、その場合は。そう、鍵はゼンマイ君が持ってるから。俺っちは逃げ出してる時も時計の間の鍵はしっかり閉めて自分の部屋に帰ったっす。ああ、そっちから帰ったの？そっちから帰ったのね。そうか。じゃあ誰だ？まあ、難しい。まあ衝動的だと感じるんですけどね、その場の凶器を使ってるというのも。時間になりました。
どうやら時間が来たようだ。怪人がつぶやきます。これからお前たちには推理披露、そして投票をしてもらう。まずは推理披露だ。一体誰が大司教を殺害したのか、理由も含めて話してもらおう。そしてお前たち全員が話し終えた後、それぞれ犯人だと思う者に投票をしてもらおう。さあ、誰からしたい？推理を披露したい者は手を挙げよう。